ミミ・ウリエ・フォン・シュバルツ・ラングを演じさせていただきました井口優香です。ゲーム楽しかったですか？楽しかったですよね。私も収録すごく楽しかったです。すごく個人的な話になるんですが、ミミちゃんが20歳になりまして、大人になった。かぼちゃパンツを履いていないミミちゃんを見て、なんだかちょっと胸がほっこりしたような、大人になっちゃったんだねっていう気持ちも、なんかすごくモヤモヤっとしながら、もうキュンキュンしながらお芝居させていただきました。ミミちゃんだいぶ今回もツンデレしています。でもなんかトトリだけでなく、こうメルルだったりいろんなお友達が増えてきて、なんだかすごく嬉しいなと、なんか親のような姉のような、そして自分自身を見ているような気持ちで、すごく楽しい時間でした。ぜひぜひ何回もプレイしてくださいね。ありがとうございました。